よしよし、おいで。おいで。よじゃあ気持ち焼かしたいんやって。気持ち焼かしたいんやって。しよしよし。よし。お腹よしよししようか。よしよしよし。いい子いい子。焼いてる？全然。お手は？ナミさんお手は？いい子いい子。よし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 。今食べよう。今食べようか。よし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 。いや気持ち焼かしたいんやって。焼いてあげてよ。焼いてあげてよ。どうする？えらいことなってるよ。ほら。ナミさんお手は？お手は？お手。お手は？自作自演。お手。自作自演で。お前あげようとしてる。やばい。いやないよ。うんよしよしよし。いい子。よしよしよし。どうすん？どうすんよ。お腹ごろは？お腹ごろは？お腹ゴロンしてるやん。よしよしよし。多分気づいてないんじゃない？全部言ってる言葉ピーに言ってると思ってんじゃない？それで渡してみたら。どうぞ。攻撃した。違う違う、お手で引っかかっただけ。よしよしよし。かんなピー。これベルじゃない。ベル。そうやね、あいつにとってはベルと一頂緒。戴してるだけじゃないか。攻撃したんか。攻撃したんか。違うよな。渡して。全然あかんやん。全然やきもち焼き。食べてもうた。知らんのかな、焼きもちっていう感じ。知らんじゃない。もう絶対禁止だと思ってるんだよ。自分が？そう。しもべやと思われてるんだよ。全然やきもちやって。もう芋食べるためだけや。さあやな、やきもち焼いてくれへんのさあやな。さっき可愛がってたよ、私。芋に勝るものはなし。ピーさん、バイバイ。